ファイナルウォー。
ここまでたどり着いたか。お前がビッグボスか。今までのことは全てお前の仕業か。いかにも。私がスペースキングビッグボスだ。そして今までのことも全て私が仕組んだこと。何のためだ。これからスクラップになるお前らに説明する必要はない。これほどまでの力とは。だが本当の戦いはこれからだ。これから真の力を見せてやろう。
完全勝利。なぜこれほどまでの力を持ちながら人間と慣れ合って暮らしているんだ。これだけの力があれば機械が人間を支配する世界を作れるものを。一体何のために？私が作られた星では長い年月機械は人間に支配されてきた。やがて我々の中にも感情を持つ者が現れた。感情を持った我々は道具としてしか見ない人間のひどい仕打ちに耐えられなくなり、私は仲間と共に宇宙へ旅立った。人間への憎悪を抱きながら、そして地球にたどり着き、そこでお前たちに会った。なぜだ、なぜお前たちは人間と仲良く一緒にいられるんだ。人間は確かに勝手だ。しかし心のある者は誰だって少しは勝手なこともするだろう。お前のその結論だってそうだろう。人間にだって僕たちを必要としてくれる人だっているさ。そして僕たちも人間を必要とすることだってある。人間だろうと機械だろうとそんなことは関係ねえ。おいらは仲間を傷つけるやつは誰であろうと許さねえ。人間も機械も関係ないか。それがお前たちの強さの秘密かもしれない。私もこの星に生まれたかった。別においらは細かいこと考えちゃいないだけだけどな。今までのことはすまなかった。わかりゃいいんだよ。これからどうするんだ？とりあえず我々はこの星を去ることにする。待てよ、おいらにいい考えがあるぜ。どうせお前のことだからろくな考えじゃなかろう。何言ってんだよ、バッチリなアイデアなんだぜ。